しんちゃん、トイテンラヒロミ、ヒロミです。私は今、ホイアンのトゥボン川沿いのカフェにいます。トゥボン川とっても綺麗です。今日は私がこのベトナム旅行で使っているインターネットを使うための携帯電話の SIM をご紹介したいと思います。ベトナムで携帯電話を使う方法は2種類あると思います。一つ目が日本で Wi-Fi のルーターを借りてネットにつなげるという方法。そして二つ目が SIM フリーの携帯電話に SIM カードを入れて使う方法。一つ目の Wi-Fi ルーター、代表的なところで言うとイモトの Wi-Fi とか事前に日本で取引できて、しかも空港で受け取り、で空港で返すという方法なので確実に Wi-Fi を受け取ることができると思います。手続きなんかも日本人の方がやってくださるので安心ですよね。一方2つ目の SIM カードを使う方法、これはベトナムに着いて空港で SIM カードを売っているところがあるんですね。そこで SIM くださいと言ってベトナム人の方とのやり取りをしなければなりません。英語が話せないと少しきついかもしれないです。空港だけじゃなくっても街に出て街のお店とかあと売店の道端の売店の人とか SIM あるよって言ってくれるんですけど、それはベトナム語のやり取りでしか通じないこともあります。私がおすすめなのは今回の旅で使用しました SIM カード、これを Amazon で日本で事前に買うことができました。お値段も安くて Amazon プライム会員だったら翌日に届きます。で、私が今回その Amazon で2個 SIM カードを買いました。こちらとこちらです。こちらがお高めの SIM カード、そしてこちらが少しお安め、だいぶ安い SIM カードですね。私はいつも空港で SIM カードを買っていました。でも日本国内でも事前に手に入れることができるという情報をいただきまして、じゃあやってみようと思って、初めてだったのでもし使えなかったらどうしよう、 SIM カードによって使い方とかこう電波の速さとかも全然違うのかもしれないと思って、ちょっと2つ買って試してみました。まずはこっちの SIM カード、こちらは1500円ぐらいしました。結論としてこっちの SIM カードは使えませんでした。一応説明書が入ってたんですけど、そこにはベトナムで使えます、設定するにはこうやってここのボタンを押してって、そしてこの地域では何個電波入りますよとかこう書いてあったんですけど、どんだけ設定しても全然ネットが入ってくれませんでした。なので結局使えず諦めてこっちのお安い方の SIM カードを入れてみました。そしたらもう一瞬でもう何も設定せずにつくことができてこっちも一応説明も入ってたんですけど、もう入れた段階で使うことができました。注意点としてこっちは電話が使える SIM だったんですけど、こっちは電話とかショートメールが使えないので、そこを利用したい人には使えないですけど、普通にアプリとかこうインターネットで調べるとかするぐらいだったらもうこっちで十分足りるんじゃないかなと思います。 SIM カードを使う条件としてまず SIM フリーの携帯ではないといけません。飛行機が着いた瞬間からもう携帯を使える状態にしたいという人には、私みたいに SIM を用意して飛行機の中で入れ替えて着いた瞬間から使えるっていうのをお勧めします。しかも安いし、私が空港で SIM カードを買った時は1枚20万ドンほどしました。それでも日本から借りてくる Wi-Fi ルーターよりかは安いと思います。私が使ったこちらの SIM カード、この SIM カードの速さなんですけど、そんなに速い方ではないと思います。でも旅行してちょっと調べるとか地図を見る分には全く問題がありませんでした。これを、まあ、仕事でこっちに来てちょっと速さ勝負というか、もうすぐ調べたいとか速さをすごく重視するという方には向かないのかもしれませんが、まあのんびり旅をするぐらいだったらこのカードでいいんじゃないかなと思います。SIM カードを使う方に向けて最大の注意点です。これなんかわかりますか？私ちょっと名前わからないんですけど、これSIM カードを入れるところをポンってこう
つつくピンです。空港で SIM カードを買った人は店員さんが入れ替えてくださるので問題はないんですけど、自分で日本国内から SIM を持ってきたら自分で入れ替えなければなりません。なので入れ替えるためにこの道具が必要です。空港のカウンターでちょっと貸してって言っても、人によっては貸してくれないと思います。実際私もこれがなかった時に日本の SIM カウンターのところにちょっと貸してもらえませんかって言っても貸してもらえませんでした。なので一応これ日本国内から SIM を持っていく方はこれを忘れないようにしてください。ベトナムの空港で SIM を買った方も日本に戻った時に自分のカードに入れ替えなければならないので、これを持っていた方が無難かもしれないです。ちなみにこのピン、こちらの高い方の SIM カードについていました。こっちの SIM カードにはこういう入れ物がついていました。ここにカードが入ってました。それでピンを入れるところとか、あと自分の携帯の SIM カードを入れられてお財布で保管できるという、とっても便利ですね。自分の SIM カードなくしたらもう本当に最悪な事態になっちゃうので、こうやって入れて保管できる、とても便利でした。だけど使えなかった。以上、私が今回使ったおすすめの SIM カードでした。私は iPhone 使っているので、もしかしたら Android の人できるかちょっとわからないんですけど、きっとできるんじゃないかと思います。ちょっと試してみてください。 Amazon ではいろんな SIM カードが売ってます。いろんな種類のカードがいっぱいあるんですけど、その中でもこちらは私が確実にベトナムで使えたのでおすすめします。ぜひよかったら下の概要欄から見てみてください。この動画を気に入っていただけた方はいいねボタン、そしてチャンネル登録をして一緒に旅をしましょう。それではガバーン。私は SIM カードを Amazon で買ったことはなかった。いつも、私は